はい、こんにちは、ブルーホースです。今日も張り切って心理学勉強していきましょう。はい、ということで今日のテーマはですね、メンタルを犯す隠し事ということで、これはですね、コロンビア大学の研究をもとにお話をしてまいります。はい。で、皆さんはね、家族とか友人、あるいはね、まあ、カップルじゃないや、彼氏、彼女とかに言えない隠し事ってありますかね。実は隠し事とある条件が揃ってしまうとメンタルを病むっていうことが発見されたんですね。で、その実験内容は一体何かっていうと、参加者にインタビューをしまくったんですよ。実験に参加していただいた方々にね、で、その中身っていうのは、例えばへそくりはありますかとか、趣味について隠していることってありますかとか、人には言えない、実はちょっとした犯罪って犯したことがないですか、ね、万引きとかね、などなどを聞いたと。で、その上で大きく分かったことっていうのは大きく4つあって、何かっていうと、1つは、まあ、隠し事が1つもないっていう人が実は全体の 3% いたっていう話なんですよ。これほんまかなって思うんですけどね、嘘ちゃうかなと思ったりするんですけど。それから2つ目が、1人当たりの隠し事の平均数は実はなんと13個もあったっていうんですね。13ってなかなか多い数だと思うんですよね。皆さんどのくらい抱えてますかね、隠し事。それから13個のうち平均で5個くらいは誰にも話したことがないと、要は自分だけが持っているものですね。で、最も多かった隠し事は浮気ね。え、これ知ってます？男の方が浮気するとかって言われてるんですけど、実は女はバレてないだけで男以上に浮気をしている確率が高かったとか、確率っていうか、まあ、総数が多かったっていうデータもあったりするらしいんですよね。これも面白いですよね。まあそれはいいとして、心理的な観点でこの話を深掘りしていくと、どういうことがわかるかっていうと、まあ、幸福とか健康にそもそも隠し事があるっていうのは影響どのくらいあるのっていうことを調べたんですよ。で、その結果分かったことっていうのは、まあ、隠し事の量っていうのは幸福度や健康には実は影響はなかったって。へえ、隠し事あんだけしてても大して影響はないんだと。で、問題は隠し事について一日どれだけ考えているかっていうことの方が問題なんですよ。へそくりバレないかなとか、まあ、ちょっと奥さんに内緒で買ったフィギュアバレないかなとかっていうことをずっと考えていく方が問題だっていうことなんですよ。で、隠し事について考えることが多い人ほど人生に満足していない傾向が高いと。自分に嘘をついていることに対して不信感が高いですよね。なんか満足もできないし、なんか嘘ついている自分が嫌になってくるんですよ。隠し事をしている自分が嫌ってなっちゃうんですよ。だから言えることっていうのは、隠し事が別に1個だろうが100個だろうが、その数に関係なく不幸になるわけではないんですよ。隠し事について頻繁に考える人の方が幸福と健康に悪影響が及ぼされてしまうということなんですね。で、ちなみに隠し事について週1週間に1回以上考える人は、そうでない人と比べると健康面に関しては約 1.5 倍、だから幸福面、ちょっとこれ正確な数値じゃなかったんですけど、まあ、は約2倍ですね、差が開いて低いという結果が出ています。ね、たった隠し事1個2個を考えるだけでこんな結果になっちゃうんですよね。で、このことをまとめていくと、秘密っていうのを隠しておくこと、隠し事を持っておくっていうことは精神的にダメージを与えてしまう可能性があるということですね。で、もし隠すことのない、隠す必要のないですね、大した秘密じゃなかったとしても、人に言わないことで健康に対しても幸福に対しても悪影響、ずっとその考え方がこびりついてしまう。以前の動画でも、反芻思考がまずいと、反芻思考をね、同じことを繰り返し考えてしまうのは、うつ病にもなりやすいですよってことをお話ししたと思うんですが、覚えてますでしょうか。はい。で、だから、隠し事持ってること自体っていうのは別に問題ないんですよ。いいんですよ。ただ、それを考える頻度は少なくしなくちゃいけないと。考える頻度さえ少なくすることができれば、生活には何ら影響は出なくて済むんですよね。で、どうせ隠し事持ってたって、ね、嘘ついてるわけじゃなくて、単に人に言ってないっていうだけの話なんですから、
自分だけのことですから、いっそのことを気にかけずに生活をしている方が吉です。秘密大いに結構と、隠し事をしてて OK ってわけですね。で、堂々と抱えてて何事もないように振る舞って毎日楽しく生きていくっていうことが大事ですよと、はい。なので冒頭にお伝えした、ね、隠し事ととある条件が揃うとっていうのは、隠し事とそれをずっと考えてしまうっていうことが揃うとメンタルを病むっていうことが分かったっていうことなので、隠し事は堂々と隠し事として別に人に言わないんだし考えなくていいよねと思い出した時に、あ、そういえばあんなこと隠してたなくらいに留めておくのが吉というお話でございました。はい、皆さんいくつか隠し事抱えてます、ね、僕もちらっとね、奥さんにね、隠し事なんかあるって聞いたら、なんもないってね、即答で帰ってきましたからね。僕は内緒です。ということで、本日の動画以上とさせていただきます。最後までご視聴ありがとうございました。では次回またお会いいたしましょう。さらら、バイバイ。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったなという方はですね、ぜひグッドボタンと、それから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですね、コーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄、もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。